私は、あんずという犬の女の子です。いけたかな、ダイエットには散歩がいいそうです。花子母さんがあんずを散歩に誘うのもダイエットのためかしら。ヨガだけじゃ痩せられないのかな。今日は次郎兄さんとさくら姉さんが神戸北のプレミアムアウトレットへ来たついでにお家へ寄ってくれたのでお散歩に連れて行ってもらいました。両利き感謝のあるはじかみ池公園を一周しました。さくら姉さんと一緒にお散歩するのも久しぶりです。だんだん暖かくなってお散歩にはいい季節になってきます。はじかみ池公園って広いですね。草焼きも多いし、あんずには初めて見るところがいっぱいあって、いくら優秀な私でも一度や二度ではとても覚えられません。いろいろな人やワンちゃんに出会いました。今度会ったら挨拶しなくちゃ。あんずのことも覚えといてくださいね。お散歩って本当にダイエットになるのかな。ちょっと信じられませんね。だってあんずは歩けば歩くほどお腹がすくんですもの。あー、お腹すいた。喉乾いた。早くお家に帰りましょ。